本番いきます。よーい、カメラ OK、 音 OK、 役者 OK、 よーい、スタート。どうも皆さんこんにちは、監督ラボの監督です。ワンちゃんのおしっこ問題、愛犬と暮らす上でそれは避けては通れない問題の一つです。監督自身も悩みを抱えており、今まではよくあるペットシーツで対応していましたが、何分回数が多く店舗で買った場合持ち運びに苦労していました。そして出費もかさみました。なんかもっといい解決策はないだろうか。今回はそんなお悩みを解決してくれるかもしれないペットマットを紹介します。ぜひ最後まで動画をご覧ください。こちらでございます。開けていきます。おお、こちら2枚入りです。使い方は超簡単です。説明書はございません。これくらいのサイズ感です。表裏、表裏、滑り止め仕様です。今回紹介するのはサイズが 70×50× 厚さ 1cm のものです。こちらカラーデザインは自然に溶け込みやすい白を基調とした足跡柄の可愛いデザイン。白いためおしっこや排泄物の色で愛犬の健康状態もチェックすることができます。商品の特徴について、こちらのペットマットは4層の素材でしっかりと作られているため潰れにくい仕様です。中には厚くした吸水面と TPU 防水フィルムがあり、おしっこを素早く吸収、マットの裏面まで浸透がしにくい仕様です。またメッシュの通気性布のため、愛犬がおしっこをマットの上でした場合通気性が良く乾燥しやすい仕様です。こちら裏面にはズレを防ぐことができる滑り止め素材が使用されています。経済的、環境にも優しいこちらのペットマットを一度購入後、その都度洗濯機で洗うことで何度も使い回しができます。ペットシーツよりも経済的でゴミが出ないため環境にも優しいです。なお洗う手間、こちらは発生してしまいますが、環境面、価格面、購入する手間を考えると個人的にはとてもおすすめしたいこちらペットマットです。ペットマットいかがだったでしょうか。なお今回紹介したこちらのデザイン、この別デザインやあとサイズ展開もサイズも様々な展開しております。ぜひこちらのペットマット興味が出ましたら詳細をご覧ください。監督ラボの監督でした。また次の動画で会いましょう。ペットマット何個あってもありがたい。本番いきます。よー、なんかもっといい解決策ないのか。滑り止めの滑り止めの足跡が取る足、うん、いいよ、いいね。